そして東京ヴェルディ対三笘ホーリーホックの一戦は2対0で東京ヴェルディが勝利をしています。1ヶ月以上ぶりの勝利をつかみました東京ヴェルディ。そして松田監督の初采配、 J リーグデビューとして初勝利を収めました。まあ、いいゲームしましたね。本当にあの川野選手をフォワードに起用して、ポジションチェンジの中から起点を作る、はい、松田監督狙い成功していました。そして何といってもデビューといえば当然松田監督もそうですが、この高木も J リーグデビューを果たしました。そうですね、まあ、本当にあのシュートちょっと力みもありましたけども、非常にこう自分の得意なドリブルを何回も仕掛けて出しましたしね、十分な出来だと思いますね。はい、放送席、見事勝利を収めました松田新監督です。おめでとうございます。ありがとうございます。4日ほど前に就任をしてからこの2対0の勝利というのはどうでしょう、ご本人としては。いや、もう選手たちが十分力発揮した結果だと思います。今日は90分以上一度もベンチに座りませんでしたが、冷静な采配でしたね。いや、自分ではそう思ってないですけど、まあ、やはり選手たちがやるべきことをもう理解してくれて、まあ、それを本当に90分間やり通せたという成果だと思います。さらに選手たちには随分ポジションという言葉をかけていましたが、無失点での勝利です。そうですね、まあ、全員が協力することでやはりゴールを守ることができるというところでは、やはりそういう、つながりというのがすごく深く持ってたなと思います。今日はね、松田監督、ヴェルディ史上、まあ、1、2を争う最も苦しい状況の中での一戦だったと思いますが、この勝ち点3はチームにとって監督にとってどんな意味を持ちますか。そうですね、まあ、今本当にチームは厳しい状況ですけど、一つ一つこうやって、選手たちと高めていければ必ずその次につながっていくと思うので、もう今はその気持ちだけです。最後に応援をしてくれているサポーターにこの勝利を一言伝えてください。すごくやっぱり勇気をもらいました。まあ、まだまだ、試合ありますし、厳しい戦いになると思いますけれども、ぜひまた力を貸してください。ありがとうございました。松田監督、初勝利おめでとうございます。ありがとうございます。松田監督でした。はい、俺たちはヴェルディと共に永遠だというこの横断幕がありました。勇気をもらったというお話です。本当に僕は松田監督でよく分かってますけども、嬉しそうでね、感謝した言葉が出てたと思いますよ。感謝の気持ちが本当ににじみ出てた。はい、嬉しいですね。残り7試合の、まあ、初戦ということになりました。その松田監督、まあ、日テレベレーザでは数々の栄光を掴んできたその監督が急遽トップチームの監督に就任し、就任4日ほどでこのチームを立て直し、2対0、2点を取って完封勝利。素晴らしい試合でした。非常にこう素晴らしいゲームできる上では、松田監督の今日選手に指示したことっていうのがやっぱりシンプルで分かりやすくて、効果的だったっていうことですよね。はい、非常にいいゲームができてましたから、さすが松田監督だなっていう感じしますよね。見事な先制ゴール、飯尾選手に来てもらいました。ありがとうございます。今日は一度跳ね返ってきたボールを見事に押し込みましたが、どうでしたか。そうですね、まあ、最初レアンドロからいいボール来てそれを外してしまったんで、まあ、なんとか結果にこだわってやっていきたいってずっとやってきたんですけど、まあ、たまたま今日点が取れてよかったです。今日は新体制の初戦ということになりましたが、いつもと気持ちは違ったんじゃないですか。そうなんですかね。やっぱでも選手はみんな、まあ、連敗してて、まあ、サポーターの皆さんにも応援していただいている中で、まあ、結果を出せなかったのはすごい苦しかったと思うし、そういう中でみんなと一緒に喜び合えたっていうのはすごい良かったと思います。今会場から拍手が出ていますが、今日は2対0守備側も一生懸命頑張りました、得点もすることができた、どういう試合だったとご本人振り返りますか。そうですね、まあ、早い時間に点が取れれば、前半のうちに先に点を取れればやっぱヴェルディらしいサッカーができると思うし、まあ、なかなかそれができていなかったので、まあ、勝つことができなかったのかなっていうふうにも思うし、そうですね、まあ、ディフェンス陣がゼロで抑えてくれたんで、
今日は本当にディフェンス陣のおかげだと思います。そしてスタンドにはですね、俺たちはヴェルディと共に永遠だという横断幕も掲げられています。今日の勝利、サポーターに一言お願いします。そうですね、まあ、今年いろいろあってもう昇格という目標は一つなくなってしまって、まあ、応援してくださる方も、まあ、ちょっと何を目標に応援しているのかっていうのがあるかもしれないですけど、まあ、残り試合を、まあ、来年にしっかりつなげるために選手全員が一生懸命やっていくので、これからも声援をよろしくお願いします。ありがとうございました。見事な正選定、飯尾選手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。放送席、放送席、今日 J リーグデビューを果たしました高木選手に来てもらいました。率直な感想を教えてください。いや、もうデビューできて本当嬉しいのと、あとチャンスを何度も外してしまって申し訳ないという気持ちでいっぱいです。それでも温かい拍手がサポーターから今送られてますよ。いや本当これだけたくさんの人が見に来てくれて本当ありがたいです。ありがとうございます。そして今日は温かいサポーターの中の一人にお父さんの豊さんが来ているのは気づいてましたか？はい、見に来ると言っていたんで僕もそれなりに思い切ってやって父にアピールしたかったんで、まあ良かったと思います。自分としては出来はどうでしたか？まあデビュー戦ということですごい思い切ったプレーをしようと思ったんで、まあ、思い切ってシュートに行けた部分もあったんで良かったと思います。さあ、まあ、今日デビューを果たしたわけですが、これからに向けて一言抱負をサポーターに向けてお願いします。まだまだこれからなんで、もっとチームに活躍できるように頑張っていきたいので応援よろしくお願いします。デビューを果たしました高木選手です。お疲れ様でした。ありがとうございました。そして貴重な追加点です。バルさん、土屋選手、見事なシュートでした。そうですね、本当レオのボールがすごい良かったんで、まあ、ジャンプして決めるだけでした。今日はいろいろ新体制もありました。なかなか難しい入り方だったんじゃないかなと思いますが、ベテランの土屋選手から見て今日の試合はどんな風に位置づけられていたんですか？そうですね、いろいろあって、まあ、戦ってピッチで戦っているのは僕たちなんで、結果が出ないのも僕たち の, 原因も一つなんでね、そこは残り、試合ね、みんなプロ意識を持ってしっかり戦おうってことをみんなで話し合って今日戦いました。そして2対0無失点での勝利ということになりました。いかがですか？そうですね、なかなか無失点の試合ができなかったんでね、寛平と今日2人でしっかり守って、土井さんと、ね、含めやろうってことを言ってたんで本当に良かったです。苦しいチーム事情の中ですが、味の素スタジアムにこれだけのサポーターが来てくれています。サポーターに向けて一言お願いします。そうですね、トーマスデーは、ね、いつもすごいたくさん のお客さんが来てくれて、ものすごい声援をしてくれるんでね、僕たちはその一つ一つの声がすごい力になるんで、これからもみんな頑張っていくんで応援よろしくお願いします。貴重な追加点、土屋選手でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。以上ヒーローインタビューでした。以上3人のヒーローインタビューでした。